大アウェーの中、上田綺世スタート、決めた、右に送った、伊藤から折り返す、上田だ、シュートを打っていった。後半の立ち上がり、上田綺世が追加点。縦パス、上田が受けた、そして森田抜け出した、シュートだ。決定的な3点目、森田秀政にもゴールが生まれました。そして再び三笘が裏へ抜けた、チャンスになる、中には森田がいる、森田だ、森田2点目、日本は4点目。中村敬斗エリアの中です、シュートを打っていった、これだ、小川がいった、5対0、大量得点で勝利を収めました。